大脇スミレはスミレかスミレ属の多年草の一種。積雪量の多い日本海側の産地に広く分布する日本の特産で変種が多い。分布域は北海道南西部から本州近畿地方以北の日本海側の産地帯から河鉱山帯で林園役地に生育する。高さは5から30センチメートルほど。夏季は4月中旬マイナス7月。 直径1 5センチメートルほど黄色の花びらで紫色の線が入っている。心型の根小葉と広卵五形の形容があり、長さは2から8センチメートル。葉の円はギザギザの形状。和名の由来は他のスミレイと比べて葉が大きく黄色の花であることによる。フランスのフランシェとサバチェが白山で採取したものを基準標本とし、 ビオラプベソンズバリエーション、ブレバスティペアレイタと命名されたが、1916年にドイツのベッカーにより独立種ビオラブレバスティペアレイタとされた。日本の以下の都道府県でレッドリストの指定を受けている。以下の似た種がある。鉱山帯のスミレイには黄色の花を咲かせる種が多い。ありがとうございます。